花尾義郎の音楽魂。はい、皆様こんにちは、金尾義郎でございます。一週間あっという間に、過ぎ去りましたね。今週は特にね、すごく早い一週間で、ございました。まあ、九州とかにもね、ちょっと帰ってたりしましたけどもですね。早速おなじみ松下としみさん。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくどうぞ。どうですか、もう涼しくなりましたけどね。今日は涼しいですね。だんだん、ね。もうね、あっという間にね、セミの鳴き声もね、またいろいろこう種類が変わってきましてですね、九州でいろいろ聞きましたけども、でもセミがずっとついてくるんだけど、俺耳鳴りだったんだよ。やばい。それは病院行った方がいいと思います。いや、ちょっとふざけて言ってたんだけど、これマジでちょっと病院行ってきます。そう、絶対行った方がいいですね。ずっと耳鳴りしてんの、わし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 。耳の中にセミいるかもしれないですからね。違う違う。そういう風に冗談言ってたんだけど、いやいや、まずい。ちょっとこれ長引きすぎるね。桜田武さん、はい、こんにちは、よろしくお願いいたします。今日も楽しくね、金尾義郎の音楽魂やってまいりましょう。今日はね、素敵なお客様をご紹介いたしましょう。竹本孝之さんです。イエイ。はい、こんにちは。よろしくお願いいたします。いや、よろしくお願いいたします。なんか以前ね、お会いしたような気もしますけどもですね。いや、僕初めて初めて初めてよろしくお願いします。よろしくお願いします。そうね、じゃあ九州 の後輩ですから、私。え、どうぞよろしくお願いします。いやいや、こちらこそ。ね、竹本孝之さんといえばですね、いわゆる、まあ、81年の、はいはい、ミスターソニーオーディショングランプリですよ。まあね、もうでも81年って言ったってね、昭和ですからね。そうですよね。昭和から平成ときて令和に来ましたからね。ねえ、 3世代前ですよ。ねえ、もうでもね、ミスターソニーですよ。ソニーって CBS ソニー、カナさんもソニーのソニーだと。僕はね、SD オーディションで、はいはいはい、僕は80年ぐらいでデビューしたんですけども、堀江さんたちのとこですよね、 SD って言ったらね。堀江淳さん。そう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 、堀江淳さんがちょうどね、僕と同期なんですよ、81年。そうでしたか。はい、なんで、狩野さんが、まあ、同じぐらいか。ちょっと前、先輩ですね。いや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 そんなことないんですけども、ちょうどね、ハウンドドッグとかね、はいはいはい、その辺が僕と同期かもしれないですね。そうですね。と言ってね、その竹本さんはそのもちろん歌手というかね、そういうミスターソニー、CBS ソニーというね、はいはいはい、あと役者もやられててね、まあいろいろやりました ね。いろんなことをね、ごちゃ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 やっておりました。ね、もうその、まあ、いわゆるデーっていうんですかね、はいはいはい、最初のスタートも、まあ、うん、CBS ソニー、僕はそのオーディションでね、その受かりました、うんなかんなって言って、もうやる気も、まあね、全くなかったんですけど、うん、僕はもともと大工になりたかったんで、建築系住みたかった、設計技師になりたかったんですよ。なるほどね。設計技師の、だから免許取って、うん、2級取って、それで実技やって、まあ、実際に働いて経験積んで、うん、1級取って、長崎戻って工務店やろうと思ってました。しっかりした夢が。そこまでね、思ってて、で、それ用の、まあ、学校に行こうな、なんていうふうに思ってましたけれどもね、高校入ってすぐですよね、高1の時ですもん。高1の時になんか、そのオーディションがね、うんうん、あって、なんか何に間違えたか知らんすけどね、うん、急にパコッと受かってね、うん、もうミスター CBS ソニー、いや、もうびっくりしましたね。別になんかなりたくてね、うん、いっぱいなりたくた、なりたかった人たくさんいたと思うんですよ、うん、そうですよ。まあ、その当時というのは僕らの頃もそうですけども、うん、ほら、誰でも今みたいになれる世界じゃないじゃないですか。ねえ、うん、でもやっぱり、ね、僕はその頃長崎でしたけども、うん、長崎の西の外れじゃないですか、うんうん、民放局2局しかないんですよ。うん、民放局2局で、あと NHK がね、はいはいはい、教育とそこがあって、はい、で、そういうエリアにいると、うん、まあ、全くその夢の世界ですよ。
芸能界とか。あ、そうですよね。ああ、もう親父反対しましたからね。うん、僕なんかあれじゃ、ノー型ですからね。いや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 、そんなことないです。ガラさん、一応福岡県ですから。あ、そうですよね。あ、まあね。一応ね。一応、筑豊の外れとはいえども。シャーシーやろ。シャーシー。そうなんですよ。でもやっぱ長崎ですからね、西の最果ての町ですから、ね、やっぱ終着駅の町ですからね。なるほどね。長崎はあれですか、はい、その高校ぐらいまでいらっしゃったんですか。そうですね、高校の1年でこっちに来るまで、うーん、長崎にいました。そう、ね、で、そのまあ若い頃ですよね、結局盛んな頃ですよ、高校1年なんていうのは。そうですよね、いろんなことをいろいろこうちょこちょこっと経験していったり覚えたりしていく頃じゃないですか、うんうん、だからね、こういう世界に入るなんてことはもう全くなくて、うん、だから、まあ、音楽運動会面って興味はあったんですよ、まあ、中1ぐらいからね、うんうん、親父にステレオ CD ラジカセを中学入学祝いに買ってもらって、うん、エアチェックとかの時代ですよ。エアチェック懐かしいね。FM でね、バチッとね、バチッと押すんですよね、うんうん、バチッに両方押さなきゃいけない、両方押すやつをね、よくやってましたね。なるほどね。で、中学の1年ぐらいからかな、うん、その最初に音楽始まったの僕クイーンだったんですけど、クイーンって言ってちょうどなんかジャパンツアーで来た頃ですかね、うん、ドンストップミーナウっていう曲を聴いて、おーすげーと思って、で中学入ったらやっぱりこう同じように年上の兄貴がいる、うん、友達がいるんですよ、うん、でそいつの家が学校の近く で、うん、で学校からこう帰り道 にそいつの家があるんですよ、うん、行ったらそいつの家の部屋から、うん、もう毎日テレフォンの色がかかってました。本当お前ノイローゼって何やみたいな。解散大好きで、解バンドが、テレフォンのノイローゼ、これ博多のな、昭和中どこから行ったんやみたいな。そうそう、僕がね昭和で歌ってて、昭和に入ったきっかけは解バンドの虎なんですよ。あ、本当。休みだから、はいはい、かなくんちょっと時間があったらって言われて、はい、行ったのがきっかけ。解剖なの。歴史が。歴史があるな。ねえ、そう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 。だから、まあ、ちょうど長渕くんとかがね、金曜日歌ったりとかしてて、はい、その前はやっぱ海バンドとかね、いろいろARB の前身とかね、はいはいはい、そういう人たちも歌ってましたからね、そういうのありました。そう、だから昭和っていうと、うん、そのまあ九州、うん、まあ福岡博多に限らず全九州の憧れのライブハウスだったんですよ。うん、でいつかそこでと思ってるやつがいっぱいいましたもん。でも僕らの代になるともうその昭和がなくなってきて、うん、そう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 、ね、そうですよね、はい、それで、うん、僕何年前だったかな、今でも昭和あるんですよ。あることはありますね。代替わりして、うん、まあ、いわゆる、まあ、オーナーというか、雇われ店長というか、はいはいはい、まあ、一応形としてはあるんで、うんうん、一回やっときたいなと思って、うんうん、一回やっときたいなと思って行きました。ライブやりました。本当に最近ありました。いや、もう3、4年前になるかな。あ、そうですか。やっぱ一回やっときたいじゃないですか、九州人として。昭和のなんか神々のね、はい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 、摩天楼みたいな神々の前で歌いたいなと思って、うんうん、昔は本当にね、そういうなんかまあガラーンとした椅子だけ置いてあって、ね、もうそのコーラのこぼした跡とか、そういうベタベタしたようなねとこで。そうなんですよ、やっぱ切磋琢磨してた頃の匂いを、僕らの代とそういうのが、ま、もう全くないんで、うん、時ね、バンドの食事があったんですよ。晩食って言ってたんだけど、はいはいはい、食パン2枚バンドの食事、食パン2枚にね、はいはい、いい時は薄いジャムが塗ってあるんだよ。生ですか。そうそうそう、生食パン、うん、食パン2枚焼いてるんじゃないですか、トースター、トーストじゃないですか。食パン2枚、生の、うん、はあ、それだけですね。そんな感じですよ。うん、そんな感じの時代でしたよね。いやいや、というのは話ばっかりなっちゃうね。
なんか今日ね、竹本さん、まあ、ちょっといろんな話をね、またね、伺いたいんですけども、はいはい、今回8月1日に、ね、発売いたしました、このアルバムですね。はい、パーフェクトワールドっていう。パーフェクトワールドですね。はい、今日、はい、ちょっと動画も撮ってますが、ね、発売させてもらいましたね。そうですよね。これもどれぐらいぶりになりましょうかね。2年です。2年ぶりに。前にかけろっていうアルバム、フルアルバムを出して、はいはいはい、で2年たって、今時2年に1枚ってなかなかのペースやなというふうに思うんですけどね。はいはいはい、僕24年ぶりに作りましたけどいや本当そう思うんですよ、うん、形にするって大事なんだなと思って、はいはいはい、だから形にして封じ込めることによって次行くしかないじゃないですか、うん、もう、なんか自分の中でコネコネできる期間が終わっちゃうんで、うんうん、で、まあ、そのけじめのためには作り続けてはいるんですけど、うん、これなんかね、うん、まあアコースティックロックをやりたいなってずっと思ってて、はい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 、でまあその新しい、まあ、いわゆる新曲の曲が5曲、うん、で今までに入れてた曲の中でやっぱりもう一遍ちゃんと歌い直したいなっていうのと、なるほど、があって、はいはい、それが5曲と、はいはいはい、で歌い直したいなっていう曲に関しては、うん、まあ前のテイク使って、はい、これだけ入れればいいやって最初思ってたんですよ。なるほどね。最初思ってたんですよ、はいはい、で新録から撮ってって、うん、で新録でわーっと撮っていって自分でギター弾いて入れていくと、うん、前のやつが合わないんですよ。うん、全然世界が変わるんで、世界観もビート感も変わって、うんうんうん、あ、これダメだと思って全部入れ直しました。なるほどね。作り直して弾き直して。これだからその等身大のね、今の竹本孝之さんっていうことになります。僕もね、部屋でちょっといろいろ聞かせていただきましたけどもね。ありがとうございます。なんていうかな、こうほとんどそのアコースティックギター、まあの世界なんですけどもですね、はい、これ素晴らしいね、なんていうかな、こう大人の感じですね、素晴らしい仕上がりになっております。この中からですね、まず一曲、皆さんにご紹介しましょうか。はいはい、じゃあ、うん、まあ、1曲目に入っている、はいはい、楽曲から聴いていただければ嬉しいなと思います。これ1曲目ですね、俺が俺であるためにという曲です。 Yes。されているよりも泳ぎ続けていたい。いつか消えゆくのなら自分らしくありたい。知らなくていいことばかり頭に詰め込んで、ごまかすことを覚え、逃げることを覚えた。嘘に締め付けられて真実に傷ついて、今夜も叫び声が夜に刺さる。俺が俺であるためにあと何を掴めばいいの。俺が俺であるためにあと何を捨てればいいの。手に入れてくたびに大切な何かが一つこぼれる。それでも生きてゆく俺だけのた
ればそれだけでいい。叶わなかった夢は全て偽りなのかい。虚しく崩れ落ちてみんな消えてしまった。俺が俺であるためにあと何を掴めばいいの。俺が俺であるためにあと何を捨てればいい。ということでね、竹本孝之さんのニューアルバム、パーフェクトワールドの中から、俺が俺であるためにと、はい、ね、これはもうあれですか、随分、ま、昔のね、これはだから僕が24ぐらいの時ですかね、それぐらいの時に、まあ僕はあのいわゆるそのね、まあ、いまだに言われますけど、うん、ね、高本孝之って言ったら、ああの昔あのアイドルやっとったみたいによく言われるんですけど、うんうん、僕3年しかやってないんですよ。へえ、3年間一生懸命やったんですよ。いやでもね、僕ね、あの、キャロルのほら、内海さんとかも、はいはい、まあ、何度かね、お会いしたり、一緒にやったりするんだけど、うん、そのキャロルって2年しかやってないからね。うん、あれでね、そのイメージがね、頭のイメージってやっぱり強くて、うんうん、そうでしょ、やっぱり、まあ、だから、僕はやっぱりどうせこの世界に来て歌を歌わせてもらえてると、うん、で最初はその全くね、あの大工やりたかったわけですから、うん、まあ、やる気もあんまなかったけども、うん、やっぱりこう3万人ぐらいのねオーディションの人がいて、うん、一応その代表になったわけだから、うん、で東京に来て勝負すると、うん、で中途半端なことをやったらやっぱりその人たちに失礼じゃないですか、うん、だからこれで飯を食うんだったら飯を食うと、うんうん、これで飯を食うために何が必要か、うん、で、まあ、なんか何一つ分からんから、うん、最初の3年は黙って言うこと聞いとこうと、うんうんうん、黙って言うこと聞いてこっち行けって、はい、こっち向けたらこっち向く、うんうん、だってそれは知らないやつが、うん、あの反発できんでしょ、うんうんうん、だからあのいろんなことを一通り経験するまでは、うんうん、ちゃんとやろうと、うんうん、いやいや、なるほど、それで3年間やって高校卒業して、うん、で一人暮らし始めて、自分が一体、いや、その何がやりたいんやと、うん、で、まあ、考えて、やっぱせっかくここに来て歌えるんだったら、うんうん、音楽やりたいと、はいはい、音楽をやりたいんだ、自分の作る歌で自分の声で歌い続けていきたい、うんうん、でこれを生涯の生業としてやっていきたい、うんうん、でいうことをやっぱり言うと、いろいろやっぱりこうね、あの会社側といろいろ揉んでるわけじゃないですか、うん、やっぱりね、その頃、まあ、ようやくですけどね、バンドブームがちょうど僕が19ぐらいの時に、うん、バンドブームがわしゃーっと来て、イカ天とかああいう番組が、あった、ね、いっぱいこう盛り上がってきて、うん、はいはい、いや俺もやっぱバンドとかその音楽でっていうけど、やっぱりこの最初にくっついた肩書きが邪魔するんですよ。ああ、そのイメージがね。イメージ的なものが。だから必死になってやって、ね、必死になってやって、うん、で、いや、違うんですよ。いや、僕がやりたいのはこっちなんですよっていうことを言い続けても、うん、なかなかこううまく認知されずに、うん、な頃に作った曲です。だからこう、なんていうかな、こう、
あの年齢にしてはあの割と重い感じのね、うん、はい、あれですよね、言葉もそうだしね、まあ、あのメッセージ的というか、うん、自分問いのなんか、うん、あ、まあ青いなとは思いますけれども、うん、いやでもあの、うん、その思いを今にね、今こうやってそのアルバムに出すっていう、僕もやっぱ昔の歌もありますけど、また違いますよね、うん、その当時の自分が例えば歌う感じと今の自分がその時の思いをその思い起こしながら歌うね。そうですね、もうなんかこう自分の中で消化できてなかったものが、うん、ずっとなんかこうふつふつとあって、うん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 、でこの年になってようやくですね、うんうん、まあ、いわゆる客観視ができるようになってきました、はいはいはい、まあ俺が俺であるために、うん、あと何掴めばいいのわからない、うんうん、で何捨てればいいのってそれもわからないっていう時代でした、うんうん、で今回だからアルバム作ってて、あの今回のアルバム、まあ、全部で10曲入ってるんですけど、はいはい、あのもう作った年代ごとの曲順なんですよ。ああ、なるほど。時系列なんですよ。で、一番新しいパーフェクトワールドが去年作った曲なんで、はいはい、あの昔の曲からこう時系列で自分が作ってきた曲たち、うんうんうん、まあって綺麗にハマったんで。なるほどね。で、その最初の1曲目にやっぱりこれが欲しかったんですよね。うんうんうん、やっぱなんか、あ、原点はどこにあるんやと、うんうんうん、自分がたどり着いてきた今があって、うん、でたどり着いてきた今、うん、そのだからたどり着くってスタート地点があるやろと、うんうんうん、ね、当然ね、その生まれて長崎から出てきたあそこもスタート地点だけれども、うんうんうん、そうじゃなくてこのアルバムとして完成させるためのスタート地点は何だろう、うんうん、自分がその戦うために、うん、自分が歌い続けるために、うん、あのいわゆる腹をくくった、うん、あ時点はどこだっていうのを探した時にこの曲がファッと浮かんできたんで、うんうん、レコーディング始まる直前だったんですけど、なるほど、これやる、うんうん、やるとは言ったけど、あ、うん、もうアレンジ何にも一つできてなかったんで、うんうん、弾きながら、うんうん、弾きながらアレンジさせてもらって、うんうん、なるほどね、うん、いやそういうやり方もねありですよね、もう今の時代だから、きっちりそのアレンジャーがついてね、はい、どうこうするって、僕もあの歌から入れたんですよ、録音した時、うん、全部あれ仮歌なんですよね仮歌でそのままもう出しちゃったんだけど、本ちゃんになるとあの僕やかまおらぶから力入りすぎるんよ。ああなるほど。だからちょっと抜いた仮歌ぐらいがいいっていうね、うん、エンジニアの希望でそのまま全部やったんだけど、アレンジとかもそっから始めたんですよね。そういうのありますね。僕はあのこれの前の晩かげろうっていう晩もそうなんですけど、はいはいはい、歌が一番ですよ。うん、歌とアコギを先に撮ってます。ああ、僕もそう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 。うん、もう、ね、もうそれは本ちゃんで。うんうんうん、本ちゃんで撮ってて、うん、で、それを軸にして肉付けをしていく。うん、ああ、よくあの、あね、あの、うん、石膏作家がね、うん、あの、針金で作るじゃないですか、うん、こう芯を、うん。あれと同じですよ。うん、最初に骨格を作って。うんでっていうとやっぱりその一番最後に歌入れると、うん、気合入っちゃうんですよ、ね、あ気合がね、気合が張りすぎるんですよ、やっぱ決めとかね、そうそうそう、なんかそういうのになんかこう引っ掛けてやろうとかね、うん、なんか欲しまな考えがあって歌うんで、そうそうそう、なんかね、そうそう、僕もそれがあるあるんですね、それがある、やっぱりね、これ本当に大事なことなんですよ、うん、そうですね、だからあのフラットにフラットに歌うんだったら、まあ、だから自分がアコギ弾きながら歌うんですよ、うんうんうん、だからほとんどだからテイクはワンですね、そんな感じです、ね、ほとんどワンテイク、うん、ワンテイクで一生懸命弾きながら歌って、うん、でそれがあ骨となって、あとあじゃあこれにドラム足そうかベース足そうか、うん、キーボードが、うん、ピアノがいいかオルガンがいいかローズがいいか、うん、みたいなことを選んでアレンジしていくっていう形にしました。今回もそうなんですよ、ね、ああうん、だから聞くとね、なんかすごい自然に聞こえますよね、そうそう、優しい感じね、うん、あのね全体的なイメージがね、いやいや、ということでね、はいはい、今日は竹本孝之さんですけどもですね、はい、あのお便りご紹介しましょう、はいはい、松下さんの方からこれ今日ね、おはがき珍しくね、はい、ここちょっとおはがきね、おはがきだよ、ね、お便り、ね、お便り、金尾義郎の音楽魂音中、うん、スタッフご一同様、あ、いいね、いいですね、クーラーの弱い音、うん、うちは、うん、マカレケリ、うん、難しいね、マカレケリ、これはゆり山うこう、これ初めて私は聞きゆり山うこうさん、うこうさん、まあ、俳人の、ね、俳人の方ね、うん、残暑見舞い申し上げます、うん、お健やかに爽やかな秋をお迎えください、ありがとうございます、京都の京子さん、
京子さん、ありがとうございます。可愛い子、自分で貼ったんでしょうね。可愛いね、これね、本当にね、これ、うちはこう貼ってあるよ、ね、ありがとうございます。素敵なね、クーラーのヨアヨと、うちはマカレマカレケリマカレケリマカレケリ、うん、ね、断章見舞いってやっぱいいですよね。いいですね、おはがきね。なんかあの今の時代全部メールで済まそうじゃないですか。メールでピッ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 。僕がやってる番組でやっぱね、お便り、あ、お便り、お便り来ると嬉しいですよね。お便りはね、なかなか気合入って読みますよ ね。メールの字ってなんとなくこう、うん、まあ、表現の仕方にも当然よるんですけど、うん、なんとなく冷たく感じるじゃないですか、うんうんうん、でそれに色をくっつけようと喋る僕らってなんか力入るじゃないですか、うんうんうん、そうじゃなくてお便りは、うん、もうお便り自体に温度があるん で、うんそうですね、普通に読んでいけるじゃないですか、うん、なるほど。あれやっぱすごいなと思う、うん、手書きの強さってありますよ ね、 ね、うん、これ素晴らしい、飾っておきたいもんね、うん、それ ね、 ね、素晴らしい、ありがとうございます、うん、他には何かありましょうか。松戸のまっちゃん、かなおさん、松下さん、桜田さん、キキさん、こんにちは。はい、毎度松戸のまっちゃんです、はい、今日は待ちに待った竹本孝幸の登場ですね、うん、ハート、うん、本来なら飛んでいきたいところ、うん、我慢我慢で仕事をしています。あー、グースの隅に、生き量がって書いてあるけど、いや生き量がそこら辺にまっちゃん来てるかもしれないし、思いがね、思いがこもってる、はい、カナオさん、ガツンと本音トークお願いします、うんうん、九州男児、A 型、うん、次男坊など似たところの多い二方、うん、ザックバランに楽しんでください、はい、話が長すぎて曲を流せないことが心配です、うん、松下さん、時々二人の話をカットしてくださいね。シャーシーやろ、シャーシーって言えばいいんですか。竹本氏にリクエスト、うん、片しぐれ、生で聞きたいです。あ、生はダメよね、やっぱね、あの昼から歌うのはね、だやっぱ、ね、昼からテンション高いの必ず桜井氏もらえたおらぶ人は ね、 もうね、かっこライブでのエピソードを心に染みました、ほうほう、後でのんびり楽しませていただきます。まっちゃん、ありがとうございます。大阪とかもね、全国ね、行ったんじゃない、ほとんど行ってらっしゃる。そうだよね。まあ、ツアー中っていうか、はい、今そんな感じですけど、うんうん、どこら辺を、まあ、いや、もう年間、日本中うろうろしてるんだよ。この前、ね、先週が京都、はい、大阪。はいはいはい。で、その前が、まあ、ちょうどたまたま7月だったので、7月の末、うん、私、デビューした。はい、日があったもんですから、うん、一応創業祭と目打ってやらせてもらったり、うんうんうん、あと、まあ、神奈川小田原の方で、はいはい、やらせてもらったりとか、あ、カブス、はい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 、もうなんかね、ごちゃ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 回っております、ちょこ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 、結構大変ですよね、週末に、ね、まあ、限っちゃうんですけどね、土日はほぼほぼいないですね、なるほどね、まあ幸せですけどね、うん、やっぱり自分一人で行ってね、えちらおちら、まあ車なり飛行機なりでギター担いで行って、うん、そこに待ってる人がいてくれるからですよね、うん、いてくれんと単なるねリハーサルですからね、うん、行ったところでね誰もおらんとね、そんな遠方まで行ってリハーサルでもね、うん、まあ、確かにね、皆さん待ってますよ、一緒だと ね、待っててくれるってありがたいですよ、だって僕らいつも言ってるんですよ、だから場所に行くわけじゃないですよ、うん、観光趣味じゃないから、うん、観光するわけじゃない、その人に会いに行くんですから、はいはいはい、人がいてくれるからこそですね、うん、でやっぱりそこの会場がね頑張って、うん、地方の会場今本当にいろいろ大変だと思うんですよ、うんうんうん、やっぱり経営とかもね、うんうん、小さいライブハウスもいっぱいありますから、うん、でそういう人たちがやっぱり続けててくれるから行けるんだよって、うんうん、そうですね、もうそういう人たちにねやっぱり頑張ってお疲れ様でした、や今回もありがとうございましたっていうのを言いに、うんうんうん、ああいうウロチョロしております、なるほどね、素晴らしいですよね、うん、今後もねライブもうそのツアー続くと思いますけど、ね、はいはいはい、あ、まあ、今松戸まっちゃんのね言われた曲この中に片しぐれはね入っております、これ入っております何曲目やったかな、これありますね、これをねご紹介しましょう、まあ、できるだけ今日はねこのアルバムをねご紹介するということ で、 せっかく撮ったんやからこれ、いい音で聞いてトラック4片しぐれっていうのありました、あ、3ですね、片しぐれですね、片しぐれ、じゃあね松戸のまっちゃんのリクエストにお答えしましょう、片しぐれ、
に揺れてうずくまる僕はつわぶきの花砂で埋めた胸の隙間こぼれ落ちるまま時を刻むあなたの愛に抱かれあなたの後を追いかけていた真冬の海降る片しぐれどこかに影探して歩き出そうこの頼りなく小さな僕の道を反転の空雨の中へ迷うならいつも辛い方へ一人で歩く僕にあなたの声は聞こえないけど約束だよね笑顔のままでそっと見送るからこれから僕はあなたの愛を受け継いで生きるから言葉にできないけど彼方にいたあなたへ僕はもがき続けるとただそれだけを誓うから必ず見て果てなき空降る片しぐれ狭間さまよいながらそしていつか僕の足跡も誰かの道となるだろう小さき僕の道でもあなたのように。ということでね、竹本孝之さんのパーフェクトワールドの中から、片しぐれ、はい。この言葉はね、今ちょっとまあ、お話ししてましたけども、はい、なかなか聞き、ね、慣れない。そうですね。関東の人、九州の人もそうですよ、片しぐれっていうと、片方がしぐれている。片っぽがしぐれてて、片っぽは晴天だと。うん、ほんで、北陸とかね、あの辺に伝わ、言われてる言葉らしいんですけど、人生的な、教え的なものってあるじゃないですか。チョイスする道が2つあるとすると。で、片っぽはどう考えてもきつかろうと。で、片っぽは、迂回して楽な方かもしれないけど、
でそういうその場面に出くわした時に、うんうん、だあんたきつい方行きなさいっていうのをうちの袋が散々言ってました。なるほどね。きついなと思う方を進みなさいと、うんうんうん、きつい方を進むと、うん、それを乗り越えた時に、うん、次にその場面にね、その、うん、あの出くわさせても、うん、その道がきつくなくなる、うんうんうん、きつくなくなるから、うん、そっちの方行きなさい、うん、だからその片っぽしぐれてるんだったらしぐれてる方に行け、うんっていうふうな、深いね、うん、意味がありますよね。おふくろがもう亡くなって14年ですか、うん、になるんですけどね、はい、うん、もうそういうふうなことをね、なかなかこう、うん、大あのこういう年頃になってくるとね、うん、なかなかこういろんなこと言ってくれる人が減るじゃないですか。はいはいはい、はい、やっぱり、ね、あの、うん、この業界に生きててもやっぱりあのカラオ先輩とかね先輩がね少なくなるんですよ。いやいや、ね、これ本当不思議ですよね、先輩がいなくなるんですよ、いろんな現場行っても自分が年上になっちゃうんで、昔は一応若かったのに、ね、知らないうちにね、そうなっちゃって、そうなっちゃう、そうですよね、だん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 ね、だからそのちゃんと伝えていく側に回ったのかなっていうふうには思いますけどね、自分が今までいろんなことをいろんな人たちに教えてもらったことを、うん、あ今度はてめえがあの後輩たち後進たちにちゃんと伝えていく番なんだっていうふうには思いますよね。うん、片しぐれでした。片しぐれね、素晴らしい、深いですね、あのやっぱり母の思いっていうのはね、僕もつい最近ね、あの、はい、亡くなりましたけどもですね、あのお別れに先週はね、九州に帰っていましたけどもですね、母の入ってたその施設の近くにね、はい、海があって、あの玄界灘を望むね、うん、そこにちょっとあの思い出を馳せながら、ちょっと娘と一緒にね、兄と一緒に浜辺をちょっと歩いたりしましたけどもですね、やっぱりあれですよね、母の偉大さをこうもう亡くなった後に感じたりしますよね。するんですよね、びっくりした。あの不思議なことに、うん、ま、あの父親と母親、まあ、特に僕ら方の、男だからかもしれないですけど、うんうんうん、親父の偉大さよりも母の偉大さを感じてしまう悲しい親父の立場っていうのがあるんですか。それ悲しい親父の立場があるんですよ。ねなんか知らんけど、やっぱ、断ることに思い出すのは、うん、まあ、母親なんだなっていうふうに思って。ね、いや僕もやっぱりそういうのありますもんね。はいはいはい、僕もこの前、まあ、黒崎の方ですけど、はいはいはい、うちの祖父母が住んでたのが八幡。八幡やろ、八幡西区ですよ。八幡西区ですよ。に、はい、いましたんで、はいはいはい、当時住んでた家が今どうなってるのかなと思って、うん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 、記憶をたどって、うん、あの江ノ丸団地って言うところなんですけど、はいはい、今だって春日台っていう名前に変えたのかな、そこに昔あの給水塔があったんですよ。昔はあの今みたいにその水道管の圧がなかったもんで、うんうん、いっぺん上に上げて給水タンクに溜めて、うん、その重力で水を吹き込まると、うんうん、そういうの給水塔があって、うん、それの道をこう行った、あの突き当たりのとこ、崖っぷちのとこが、うん、じいさん家だったなとか思い出しながら、車でうろちょろうろちょろしていって、なるほどね、昔遊んだ山とかがもう全然なくなって、うん、なんかここ山だったのになっていうのが、山が一個もなくて全部団地になってたりして、なんかこう、うん、時の移ろいっていうんですかね、うんうんうん、でも僕が使ってたのはあの西山っていう駅なんですけど、筑豊の西山の駅のとこ行ったら相変わらず無人だなとかいろいろ思いながら、うんうんうん、なんかこう自分のルーツっていうんですかね、うん、なんかそういうものをこう辿っていくと、必ずそこにそばにいてくれる人がいるんですよね。祖父母の影だったり、はいはいはい、母親の影だったり、うんうん、でそこでなかなか出てこないのが親父っていうね、かわい、ね、かわいそうな、かわいそうな立場なんでしょうね。ねえ、同じなんですよ。うん、女の子はまた別なんじゃないの？女性は。そうか、まあうちはまだ母が生きてるから。ああ、そうそうそうだよね。生きてるからだけど、うん、でも私はでもそうかな、父親ふっとね。はい、あの信号を渡ろうとした時に夕日がすごく綺麗だったんですよね、はい、その時になんかふっと父は思い出して、あ、もう会えないんだとか思って涙が出るってことはあったけれども、まあ母は生きてるかどうかわからない、亡くなったとどうなるか、うん、
なんかね、なんかそういうのって、うん、なんか、あの、ふとした情景で、ふっと、ふっと出てくるものってあるじゃないですか。そうそう、うん、で僕らの仕事っていうのは、そういう感情を書き留めておく仕事だと思うんですよ。そうです、そうです。で、その感情をいかにして人に伝えるか。うん、そ の, かあの、いわゆる自分が揺れた金銭の振れ幅を人にいかに伝えるかっていうところだと僕思うんですよね。だから、いろんなところにアンテナ張ってなきゃいけないし、新しいものをどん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 作り続けなきゃいけないと思うんですよ。だから、そのアルバム出すの早くねっていうふうに言われたりもしたんですけども、そうじゃなくて、その一個封じ込めてこないと次がない。あで、このアルバム作った時に僕が嬉しかったのは、あの、出来上がった、完成した、納品したって言った瞬間に興味がなくなったんですよ。もう終わったからいいや。で、次の曲っていう風に移れたっていうことが一番嬉しかったです。なんかこう自分で、おお、これやったぜってなると、もう執着するじゃないですか。ね、やりきったっていう感じ。まあその後にプロモーションとかあると、永遠喋らなきゃいけないんですけど、本人興味ないのに喋るってどうかなっていう風に思いますけど。もちろんだから楽曲が可愛いですよ、うん、でももう人のもんだから、うん、もう自分の手から離れて自分の口から発したものは人のもんですよ。だからどう思ってても別に構わない、うん、その、あの作った時の気持ちとか僕ライブとかで言うのってあんまり好きじゃないんですよ、うん、ああね、うん、なんかこう、うん、あの感じる幅を狭めてしまうようであんまり好きじゃないんで、うん、言わないんですよ、うん、タイトル紹介もしないし、うん、いきなりポーンって歌い出すんですけど、なんかその自分が閉じ込めてるそのシチュエーションがその聞いてくれた人がそのイコールかいかない、ね、あの否かっていうのは分かんないじゃないですか、うんうん、それぞれが、ね、あのそこで感じる歌を聴いてね、うん、感じることですよ ね。だからやっぱ僕の歌も最近ね、はい、もう40年経ってやっとそのカバーしてくれる人が増えてきて、あ、みたいですね、よかったですね、うん、それであのこの間福島とか行った時にそのオープニングアクトで出てくれた人は全部僕のカバーのバンドなんですよ。あ、素晴らしい。いいとこだけ持っていっちゃったね。いや、でもね、その人その人のその感じ方で歌ってもらえるから、曲はやっぱ変わるよね、うん、いやみんなね見事にアレンジしてたもんね。 それがね自分なりにこう、うん、咀嚼してちゃんと、うん、それがね嬉しいよね、うん、あのコピーとかじゃなくて、うん、それカバーをねしていただけるっていうのは、うん、だからやっぱり それなりのその人なりのその山だったり川だったりがあったりとか、うん、ふるさとだったりあと親だったりね、あの父親だったりみたいなことをその中にこう、描きながらね歌っていただけるっていうことがね嬉しいですね。楽曲の一人歩きほど嬉しいもんないですね。 あれはね嬉しいですよね。嬉しいですよ。僕も作ったやつ、まあ、あの演歌の方なんですけどね、はいはい、あのカバーしてくれて、あ、そうですか、あの、うん、にしてくれたんですけれども、うん、嬉しいですよね。うーん、だって僕は自分で作ってる時は全く、響くか響かないか分かんないじゃないですか、うんうんうん、なんかもうその感じてくれて歌っていいですか、うんっていう風なオファーが来て、うんうん、どうぞ歌ってください、うん、なるほどね、どうぞどうぞ素晴らしいですよね。いいですよ、ね、だって楽曲はやっぱり一人歩きしていくもんだし、うん、僕はずっとやっぱりその夢ですよね、うんうん、その世代を超えていく、うんうん、自分が死んだ後もちゃんと残っていく、うんうんうん、楽曲はそうあってほしい、うん、自分の作る曲は、うん、なるほどね。だって昔のいい曲いっぱいあるじゃないですか、うん、まあ、カバーとかも僕結構歌ったりもするんですけど、うんうん、カバー歌う時っていうのはその人よりも絶対うまく歌おうと思うんですよ。じゃないと失礼だと思う。だって自分なりに咀嚼して自分なりの感覚でその歌を歌う、うんうん、でそれが突拍子もないカバーではなくて、うん、ちゃんとしたオーソドックスなやつを歌う。だ昭和 のいわゆる歌謡曲、うん、70年代の曲とか60年代曲歌わせてもらうこともあるんですけど、うん、いい歌いっぱいありますもん。ありますよね、うん、だから僕らはそれを、うん、今後ね、自分らが死んだ後も、うん、その曲が残ってくれればいいな、うんうん、残ってくれるような曲を作り続けなきゃいけないな。なるほどね、
ていうふうにやっぱ思うわけですよ、うん、というね竹本孝之さんですけどもね、はい、あの今後のライブスケジュール少しずつでもなんかありましたらですね、ご紹介いたしましょうか。ありやすね、はい、今日が、昨日が焼肉の日だったんで今日は何焼肉の日って今日だって昨日8月29日そうなのじゃないですか。あそこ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 いやーの肉じゃないですか。あ、そうだそうか、馬肉じゃないですよ。馬肉の方が近いでも馬肉なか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 ポピュラーに、ね、食するもんじゃないんで、馬肉の方が、ね、馬肉近いかもしれないですけど、ね、一応焼肉の日だって今日は8月30でしょ、はい、で9月に入って、うん、で9月の14日が僕福島行きます、うん、はい、あ、福島、本当に、福島どこですか。まあ、マッチボックスっていう、マッチボックス、もうずっと一緒に、昔からこの回り始めた頃から、そうですか、やってくれてるね、はい、小さいライブハウスなんですけど、いいんですよ、いい感じなんですよ。福島マッチボックス、それが14日、はい、で9月の22日が、はい、これ去年から始めたんですけど、レイトサマースペシャルライブっていうのが湘南、うん、湘南いきなり湘南ですよ、うん、福島から湘南、湘南江ノ島に沈む夕日が一望できるという、ね、トラマル座っていうところでね、あ、聞いたことあるね、やりますよ。どこ、何トラマル座っていう江ノ島ビュータワーだったかな、なんかね7階建てたか8階建てのこうポーっとしたはいはいはい、ビルがあって、島の中ですか。いや、江ノ島の橋出てすぐです。道沿いの角っこにあるビルじゃない。そうあれあれ、あ、そうなんだ。あそこなんです。あそこの上にあるんですよ。はい、あ、そうですか。あそこね、トラバルザというところで。はいはいはい、はい。今年もちょっとやばい。それが9月の22日ですね。9月の22ですね。2ですかね。はい。で、それの翌週が、はい、28、29と、今度は高松、岡山。高松、岡山。高松、四国へ行って。はいはい。去年台風で直撃しましたね。ああ。えらいことになってましたね。今年は大丈夫と思います。ね、大丈夫だと思います。今年はいけるでしょう。高松、岡山。で10月に入ると12が四日市ガリバー。はいはい。カモのいいところなんですよ。ライブハウスね、四日市ガリバー。いいところですよ。はい、もうマスターヘンクスですけどね。マスターヘンクスですけど、いい。大体マスターってヘンクスだよ。そうね。ヘンクスなんですけどね。僕大好き。うん。まあ親父大好き。で13がトヨタのシティカフェっていうところで。シティカフェです。はい、で14日がこれ滋賀の。滋賀の大津市民会館の、ショーホールで今度やらせてもらって、レイクサイドフェスタっていうね、イベントも5年目になるんですけど、ずっとやらせてもらってるんですけれども、そうですか、工房堀林中って滋賀にカービングアートっていうのやってる集団があって、うんうん、で、まあ、音楽とそのアートの融合がなんかできないかなっていうで始めたレイクサイドフェスタってのは、そこで今年ゲスト桑田です。やすこちゃん、うん、あ、そうなんだ。はい、へぇ、ツアーのついでに。お前、お前ちょっと寄ったけっつって。安子さんもね、この間俺、能形にちょっと入ったんよ。はいはいはい、ああ、そうですか。いやいや、だから能形入って、その法要、四十九日だったんで、はいはいはい、お寺のすぐ近くにザ・バーっていうとこがあって、うんうん、そこ行ったら、安子ちゃんのポスター貼ってあって、うん、今度あそこでやるとか言って、ジャズバーなんだけど、そんな広くはないんだけど、そこのマスターも僕の、まあ、同級生の弟さんで、はいはいはい、で、まあ、安子ちゃんとかね、野方出身だからね、うん、おー、やるんだ、みたいなね。で、安子ちゃんのポスター僕もらってきたんだ、みたいな。何でもらってくるんですか。地域に払っていいじゃないですか。体持って帰りますかとか言われちゃって。何のことやね。そうですか。それまたいいですよね。やっぱりね、その後輩でもあるし、やっぱりこういろんなその思いをね、共有できる部分でもあるんで、それをやるのが14日。滋賀でございます。まあ10月はね、それでその月末、これも大体毎年恒例になったんですけど、10月の終わりは長崎に戻ります。あ、そうですか。26が諫早で、27が長崎市内でやらせてもらいます。で、もう12月の声がもう時期来るんですけど、もう11月だいたい僕は楽曲制作月間となってましたよね。なるほど。楽曲制作月間で12月の頭にもう今度バージョン10かな、ボリューム10になるんですけど、大忘年会っていうのをうん、毎年やってるんですよ。うん、大忘年会と、ツアーファイナル、東京ファイナルっていうのをくっつけて、いつもやってるんですけれども。それどこでやるんですか？渋谷のエクマンです。
うん、エッグマンね、はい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 、僕がその最初に東京で自分でライブ始めたのがルイドだったんですよ。でルイドがなくなって、うんうん、渋谷のライブインに行ったんですよ、うんうんうん、でライブインもなくなって、うんうん、でうわどうしようと、うん、音楽がある場所、そういった時に行ったのがエッグマンだったんです。次に、うん、次に、まあ、エッグマンの前にあれだパワーステーションがあった。あったあった、西村パワーステーションできたばっかり、パワーステーションできたばっかりですよ。本当アンコロですよ。はいはいはい、なんかおしゃれなね、3階だって。そうそうそう、2階で飯食いやがってね。そうそう、2階。ピック何回投げつけたか。もう中止。飯食ってんじゃねえよ、みたいな。そうそうそう。こっち汗かいとんじゃん、みたいな。そうそう。ちょっとあの、洒落た感じのがあって。そうね、おしゃれ。で、それがなくなって、うん、もうずっとエグマンになって。ああ、そうで、もう、あの、エグマンが、あり続けてくれてるんで。あね、そうだよね。もうそれはもう自分にとっての、うん、あの歴史でもあるんで、はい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 、ちょっとねあのお客さんにはね、うん、スタンディングになっちゃって申し訳ないなと思うんですけれども、うんうん、毎年やってます。うん、これが10回目になるのかな、うん、大忘年会。なんかこれはもうあの FC、うん、あのファンクラブの人たちがもうほぼほぼ限定になるんですけど、うんうん、お疲れ様と、うん、あそうですね、1年間お疲れ様でしたと乾杯から始まる、うん、それがね、エッグマンが、まあ今年の最後というようになりましたね。私で、その、大忘年会で僕必ず新譜を、うん、そこで発表するっていうことをなぜか自分に課してしまったんですね。なんで作んなきゃいけないんですよ。なるほどね。毎年必ず作んなきゃいけないんです。自分別にやる必要ないと思ったんですけど、行っちゃったんですよね。行っちゃって、行っちゃったね。行っちゃったね。行っちゃったね。ここが九州のね、あの、もうは、やっぱり、九州の門は、つまらん。そうつまらん場合つまらんですからね。だからずっと作り続けてるんですよ。本当ですか。ほんで、それで、あの、作ったやつがほぼほぼ入ってるんですよ、これ。なるほどね。いわゆる、だから、年度代表曲って僕は言ってるんですけど、この、パーフェクトワールド、ね、はい、パーフェクトワールドですね、はい、ということでね、今日ちょっと歌わんかったね、俺。他にお便りありますか？あ、お便りありますか？ちょっと、かいつまんで、はいはい、皆さんこんにちは、あのミキさんね、博多のミキさん、はい、福岡は曇ってますけど雨は上がってます、うん、佐賀は大変みたいで、うん、ねえ、ね、そうですね、有名なライブハウスも大きな被害があったみたいで悲しいです。本当、あらま、竹松、高之さんですね、はい、お帰りなさい、はい、でいいんですよね、すんません、遠い昔感じたことで謝りたいことがあります。デビューされた頃に顔もいいのに歌もうまかったんで、うん、ムカついたことがありました、うん、ただ長崎のご出身と知り同じ九州やけん許しちゃろうと、うん、思ったことがありました、すんません。今日は長崎弁と博多弁で多分おいらは、理解できますわい。楽しい時間をお過ごしくださいね、うん、個人的なお話で、はい、加納さんには月曜日にお会いできて嬉しかったです。おー、もうね、ね、あの空港でね、ちょっとお嬢さんもつ鍋食うたね、空港でもつ鍋空港でもつ鍋すごい、ね、もつ鍋あるよ博多の空港 もちろん、おー、ラーメン通りとかもあるもん、ストリートも、あらま、空港の中に博多はあるよ、まあ、ね、あるお母様が亡くなられたこと悲しいですけど、はい、そのことによって懐かしい再会とかね、うん、お嬢さんにも会えたので嬉しかったです、はいはい、ありがとう、うん、で、博多のミキさんありがとうございます、ありがとうございます、ね、もうあっという間の、ね、あっという間に、ね、時間になりましたね、終わっちゃった、歌いますか、いやもう歌う時間ないぞあるでしょ、ないない、もう3分しかないもん、あ嘘、ないしかないんだ、ちょっとラジオの、あ、ラジオちょっと僕の宣伝させてもらっていい、はい、これあ、これ菊田俊介さんのこれだ、これブルームード、ブルームード2日間ですね、2日間で、お席がねあるんですね、まだね、だですか、皆さん来てください、これは何ですか、インターナショナル ブルースサミット、ブルースサミット、はい、今回はアジアの、ブルースマン、あの上は70から下は16歳までのバンドがいますね、ブルースバンド、はい、これ初来日ですね、これは何ていうバンドですか、これは、バンドンブルースプロジェクトっていうね、メンバーと、そのメンバーと、あと、ね、サンディ・サンドロって、これはシンガーで、サンディ・サンドロって、ね、ものすごいシンガーで、セリーヌ・ディオンとか、うん、一緒に共演したりとかして、今人気のね、シンガーが、急遽来るようになったのよ。で、その人がね、歌で入りますね、すごいうまいよ。
カナオさんと今度ね、ジョイントしますね、うん、で僕とジョイントするときは、これはね、9月7日、これは横須賀ですね、はい、横須賀の、YTY っていうね、うん、ヤングアーザンダンイエス、ヤングアーザンイエスタデイっていうとこ、とこでね、このメンバーの中に、私が入って、やらせていただきます、皆さんどうぞお越しください。9月7日、はい、横須賀 YTY ですね、はい、という宣伝をしました、はい、ちょっとあっという間のね、あの竹本さん早いですよね、あってますね、よう喋るねしかなと。いやでも そんなには喋らんすよ。いや喋りはまたうまいよ、俺聞き合ってたもん、ずっとどっちがバーストなのか分かんない。本当ありがとうございます。とんでもございません。体に気をつけて、あの、ね、長い旅がありますんでね、次回は生で歌いましょうか。ぜひぜひぜひやりましょう。すいません、ということでね、はい、本日のゲスト竹本武之さんでした、はい、ありがとうございました、ね、ありがとうございました。お相手は、はい、桜田武史と、はい、松下俊美でした。はい、ということで、また来週お会いいたしましょう。お相手は金城でした。 See you next time。 人の心が好きさ、口の山に見る A widow inside my hometown。 季節は巡り色を変える街。 A widow inside my hometown。 今また祭りがある、懐かしき友が